皆さんこんにちは。こんにちは。はい。今日はね、いつものアフタヌーンマルシェの雰囲気ではなく、はい。ちょっともう愛さんに似合う白背景で、愛さんに雑巾を、この私が持ってきた家庭用ミシンでせっかくなので縫ってもらおうかなと思います。はい。よろしくお願いします。雑巾ね、学校で始業式の日に絶対持ってきてくれって言われるんですけど、まあ最近私は基本的に、始業式の前日の夜慌てて100均買いに行きます。はい、もっと早くに用意しとけよ。で、意外とこう1年分ぐらいまとめて買っといてもう持っていくんですけど、100均の雑巾っていざ開けてみて、ちらっと学校の先生に言われたんですけど、やっぱりお母さんが作った雑巾の方がこう吸水性がいいというか、使いやすいっていうのはちらっと言われたことがあるんですよね。そうですよね。私も聞いたことあります。ですよね。はい。なんで長らく私も雑巾縫うということをしてないんで、愛さんにちょっと教えてもらいながら、今その愛さんの様子をちょっとね、ぜひねご覧いただければと思います。では今から雑巾縫っていきます。はい。ではまずですね、このフェイスタオルなんですが、上の部分とこの下の部分が実はね折り返してあってちょっと分厚くなっているんです。ここを切り落とします。もう大胆に切り落としてもらって大丈夫です。あ、そこ切るんですね。はい。切り落とさないと、ミシン針が折れやすくなるというか、こう硬いんで。ああ、なるほど。縫いにくいんですよ。なるほど。はい、はい、切りました。で、今度反対側も。はい、愛さんのハサミね、ハサミもラベンダーですね。いい色ですね。もうこんな風にもう雑でいいです。いいですね。このズボラな私には嬉しいことですね。で、ここから半分に折ります。半分に折って、さらに折ったところを切ります。もうこれも雑で大丈夫です。もう何にも考えずに半分でカットしてしまったらいいんですね。適当です。いつもこんな感じで。結構ね、切りやすいハサミやっぱ用意してると便利ですね。そうですね。こんな感じに。これが1枚の雑巾で、こっちももう1枚の雑巾で2枚。1枚のフェイスタオルから2枚雑巾が作れるということですね。そうです。では。なるほど。ぽい。はい、もうね、この辺雑い感じで。はい。ではここからですね。ここは切り落としてないです。この下と上だけを切り落としました。で、このままではほつれてきてしまうので、まず中表でいくんですね。中表でまずはこの切り落とした部分を合わせて、ここだいたい1センチぐらいで今から縫っていきます。はい、ではいきます。ゆっくりで最初は大丈夫です。もう本当にこんな感じでガタガタですけども気にせずいっちゃいますよ。最初返し縫いをして、であとはもうひたすらまっすぐ縫う。直線ですね。なるほど。一回そこまでいったら止まるんですね。はい、そうなんです。縫えました。この次にすることは、ひっくり返す。ここからひっくり返すなんですね。なるほど。こうするとですね、さっき切り落とした部分が内側に隠れるので、これでほつれてこないんですよ。なるほど。子供たちがたくさん使っても大丈夫ということですね。なるほど。ここは最初切らなかったんでほつれてくる心配ないんです。ほつれの心配があるところだけ内側にということですね。なるほど。では返したら今度はこの四隅を直線で縫います。ちょっと生地によってはここかなり分厚くなってしまう場合もあります。で、そういう時はこの分厚くなっているところからちょっとずれたところで縫ってもらうと安心だと思います。分厚いところをずらして縫えばいいんですね。はい。うちはかなり使い倒したので結構薄くなってるんで。じゃあ意外と使い古したタオルの方が作りやすいっていう感じですね。結構ね、ふわふわのタオルでこの前縫ったんですけど、糸が折れかけたんです。針が折りかけちゃったんですね。やっぱりじゃあもう本当使い古してペラペラになったぐらいがちょうどいいっていう感じなんですね。使いやすいです。いいですね。
分厚いところはあんまり飛ばしすぎない方がいいかなと思います。私結構せっかちなんでダーっていっちゃうんでね。なるほど。前分厚いところを急いで縫ってたら針がガタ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 ってなったんですよ。なるほど。これをミシンでの性能ですからね。そうです。心配な方は厚手用の針とか使うといいかと思いますけど。はい、なるほど。はい、端っこまで来ました。端っこまで来たら針を下ろします。あれですね。昔家庭科の時間でやりました。はい。で、押さえを上げて、するとくるっと回るんで。押さえだけ上げて針刺したままでということですね。で、押さえを下ろします。はい、で、またスタート。再びスタートですね。はい。もうこれを四隅。はい。もう直線縫いだし、ほつれてこないし、すごくね簡単なんですよ本当に。やっぱりちょっとした一手間でね便利で使っていただけるんで、雑巾がやっぱできるんですね。そうなんですよ。エコですね。エコですね。どんどん縫っていきます。今3つ目の辺を縫っています。では最後の面いきます。はい。では最後の面に来た時にポイントがありまして、はい、縫い終わったら、はい、ここで終わりじゃなくて、はい、今度は対角線上の角を目指して縫います。そうすると今こんな風に離れてしまうんですけども、ここを縫うことでしっかり定着するんで。ではそのまま斜めに針を外さないで押さえだけ浮かして方向を変えるということですね。はい、このバッテンは飾りではなく浮かないようにということだったんですね。そうなんです。ここら辺に来たら、はい、止まります。止まるんですか？まだちょっと残ってますけど。ここまで行かないです。行かないんですか？なぜかというとこのバッテンを一周させるからです。くるくるくるっと今度はここに行きます。縦に縫うんですか？はい、縦に縫うと今度はここから対角線上に縫えるんです。私これ昔作った時一回そこで離してました。でここまっすぐ縫って、はい、対角線に縫うことでより定着させることができます。なるほど。じゃあ外さないで一回端っこ行ったらいいんですね。そこから本当に最後まで外さないです。これも適当なところで止まります。はい、そうですね。なんかついつい綺麗な対角線に行っちゃおうかなと思うんですけど、止めるだけだったらそれで十分ですね。そうなんですよ。もうここがもうしっかり定着してくれることがメインなので。なるほど。では対角線目指します。はい。でこの時もここじゃなくてもうここら辺で大丈夫です。そうなんですね。はい、もうそんな気にせず端っこ狙わなくていいってことですね。逆にさっき縫ったところと重ねてしまうと。はい、ここを縫うことでここも定着できるしここも定着できる。あえてずらすことによって幅広いところ幅広く雑巾がずれないっていうことですね。そうです。で最後ここの線の上で止まります。なるほど。はい。これで最初から最後まで針を上げずに縫うことができました。ですね。押さえだけで上げて方向を変えて、はい、そうです。一息で縫うという感じですね。はい、方向を変えるだけ。で最後こういう糸をきれいに切ったらポケモン雑巾のついにポケモン雑巾の完成です。出来上がりました。はい、雑巾無事完成です。早かったでしょう。早かったですね。なるし本当に直線だけですし、エコだし、簡単です。いいですね。ありがとうございます。よかったらぜひ皆さんもこれで雑巾作ってみてください。ということで雑巾出来上がりました。無事完成です。新進工房のチャンネル登録はこちらからお願いします。あとね、ホームページこちらリンクしてこちらから商品ご購入することもできます。あとおすすめ動画と最新動画もこちらにありますので、ぜひよろしければチェックしてください。それでは皆様ありがとうございました。さよなら。